今日はですね、節税ということで、今、ふるさと納税ということが、テレビとかですね、いろいろ、話題に上ってます。そのことについて、ちょっと、私のことをお話したいと思います。実はですね、以前テレビで見たこともあるんですけど、その時は、こういうのがあるんかという感じの、ところでしたけど、ですね、先々日ぐらいですね、アイデアマンの K さんからですね、ふるさと納税以外、なんか人気があっていいぞという話を聞きましたのでですね、早速ちょっと、ここにありますね、こういうふるさと納税生活という本をですね、取り寄せて、ちょっと、昨日ですね、昨日これが来ましたからですね、全部一応読んでみました。読んでみましたところ、得になるということは、節税になるということは分かりました。まだ、内容的にはですね、まだいくらすればいくら税金が安くなるとかはちょっとはっきりまだ把握ができておりませんけど、節税になるということだけ分かりましたので、早速ですね、今日、朝からですね、メールで申し込んでみました。これがですね、今回はですね、申し込んだところがですね、これが、こちらの石岡市というところのですね、ふるさと給付金というところに申し込みました。こちらがですね、ちょっとギリギリなんですよ。申し込みが、6月30日月曜までの申し込みでですね、申し込みますと、ブルーベリーがですね、この商品が来ます。ブルーベリーの内容はですね、一応、書いてありますけど、これが1万円、2万円、すいません。1万円、3万円、5万円ということになってまして、1万円は1品目ですね。で、2万円は2品目。3万円は2品目。5万円は3品目申し込みができます。ちょうど期間的にですね、ちょうどブルーベリーのが、今回ですね、7月30日まで申し込めば、ギリギリ間に合うということで、ブルーベリーをですね、これが500グラムが4パックということで、なってました。ブルーベリーはですね、家族全部好きですから、早速申し込みをいたしました。今日が、日曜ですので、月曜電話してですね、詳しいことは聞きたいと思ってます。一応、私は申し込みました。皆さんもですね、節税とかですね、そういう給付金で、所得税とかが減税になるということですから、一回試しにですね、申し込みされたらいかがかと思います。私が申し込んでみましたので、その後の状況はまたですね、投稿させてもらいたいと思います。なぜかというか、どうしてこういうのに、したかと言いますとですね、去年まではですね、年金生活者ですからね、税金はゼロでした。そう、今年になりまして、ちょっと税金がかかるようになってきましたのでですね、それを少しでも減らさないとですね、まずびっくりしましたのが、前回、以前にも投稿したことがあるんですけど、国民年金がですね、国民年金というか国民保険になりますかね。保険の方が4倍に金額が増えましたのです。増えたもんですから、私もびっくりしてですね、何か方法はないか考えて、市役所も行きましたけど、こういうことで、年金が増えたからどうしようもないということでしたんですのでですね、他に方法がないか考えておりましたら、たまたま、アイデアマンの K さんからですね、こういう話を、聞きましてですね、早速申し込みました。そういうことでですね、私もよくわかりませんけど、一応得になるということですから、申し込んでみましたのでですね、どうなるかわかりませんけど、一応申し込みをしてみましたので、また、このことに関してはですね、また投稿していきたいと思います。では、これで終わります。